ビットコイン専門家が警戒を呼びかけています。スポットビットコイン ETF の承認によってトゥーザムーンしていくのか、振り落とされてしまうのか、今入っているビットコイン ETF に関する最新情報をシェアします。皆さんこんにちは、ゆるふわです。今日はこの ETF に関する最新情報はもちろんなんですけれども、私注目のアルトコイン増えました。はい、このね、注目のアルトについてもお話をしていきます。このチャンネルでは仮想通貨ビットコインに関する世界のあらゆる最新情報を配信させていただいております。そしてゆるふはメンバーシップスタートさせてます。このメンバーシップでは、私が世界のカンファレンスに行った際に得てきたリアルなフレッシュな情報をありのままにゆるとものメンバーシップの方にシェアをさせていただきたいと思います。なので皆さん、今のうちにメンバーシップの登録、そしてチャンネル登録、グッドボタンも今です。今、ポチポチポチっと押してください。はい、これね、もうね、私が昨日リアルに聞いてきた話なので、もう早速皆さんに、注意、本当に注意の情報をシェアさせていただきたいと思います。仮想通貨の自動売買のお話、聞いたことある方いらっしゃいますか？結構ね、いろんな自動売買のお話、私も耳にすることもありますし、周りの人がやっているというお話も聞きます。なんですけれども、ちゃんとした自動売買というのも中にはあります。なんですけれども、すごく数少ないです。で、昨日お話聞いていた方のに関しても、多分これは詐欺なんだろうなという、自動売買のシステムでした。そう、本当にね、これギャグじゃないんですけど、お金自動で売買っていうのを本当にこの自動売買の世界では言われているぐらいなんですね。で、その方にもお伝えしたんですけれども、そんな投資って何でもかんでもこう動かしたりとか触ったりとかっていうことだけではないですね。もうゆるともメンバーご存知かと思うんですけれども、これからのクリプト、いいタイミングで仕込んでね、現物、いいタイミングで現物を仕込んで買って、寝る。寝て1、2年後に送る。これが一番最強のスタイルだよというのを、私ね、ゆるともにはお伝えをさせていただいていて、昨日ね、その自動売買をのお話をね、ちょっと相談受けた方に関しても、そんなにね、こう、動かしたりとかそういうことしなくていいんですよって。しかもその方すごいお仕事、お忙しい方だったので、もう、そう、これはもう何々さんにとって本当に、そう、触らなくてよくて、いいタイミングで買って、そして寝るだけ。寝てくださいって言って、触らないでくださいっていうのも、私ね、お伝えさせていただいたときに、すごくね、その方、驚いていらっしゃいました。なので、周りの方でもしね、同じようなことをされている方がいましたら、ぜひね、ゆるともが救ってあげてください。特に、沖縄。沖縄に関しては、本当に自動売買だったりとか、こう、大きなセミナーを、やられている方がとても多くいます。なので、もうそういったね、なんかちょっと友達がそんな話してたな、ということを、今思い出したら、このゆるふわの動画をシェアいただくのももちろんなんですけれども、本当に寝てるだけのね、最強、これが一番なんですか？これが最善策なんですから。なのでそういったことをね、シェアいただきたいなと思います。こうしてね、ゆるともメンバーみんなで協力して、情報をシェアすることで、本当に一人でもね、多分仮想通貨に対する、こう、あまり良くないイメージを持ってしまったりとかっていう方もね、少なくなっていくと思いますし、また新たにその仮想通貨に使われているブロックチェーンの技術だったりっていうのの素晴らしさに気づいてくださる方もより多くなると思っているので、ぜひね、ゆるともメンバー、ここは力の見せ所です。よろしくお願いします。ということで、ちょっと話が長くなってしまったんですけれども、今日の最新の情報、そしてチャート一緒に見ていきましょう。それではレッツゴー。はい、それでは今日もオーシャンでちょっと全体のね、ヒートマップを見ていきましょう。じゃじゃん。なんかいろんな色が入り混じっておりますし、プラス見てください、これ。オーシャンアップデートされてまーす。
下にね、見やすいように、もっとね、トークンの価格が見やすいように、時価総額トップ10かな？トップ5くらいかな？のトークンを、追加させていただいております。もし、よろしければ、この社にもっとこういう情報載せてほしいよ。こうした方が見やすくなるかもな、というご意見、アドバイスあったら、ぜひね、メッセージください。すごく嬉しいですし、この社のね、成長にね、すごくつながっていきます。そして、ゆるたもメンバーで、この社を作り上げていきたいと思っているので、もうみんなね、ゆるともはオーシャンのメンバーですとか本当にそう思っているので、このね、ゆるともみんなでね、オーシャンを大きくしていきたいなと私は思っています。はい、それではなんですけれども、はい、詳しくはトレーディングビューの方で見ていきましょう。じゃじゃん、ビットコインもう全戻し戻ってきましたよ。 43,559 ドルです。めちゃくちゃ強くないですか？だから、昨日の本当に4万ドル切るんじゃないかぐらいで入っていけた人ってすごい強いと思いますし、私は逆に、そういったところで、こう、現物を買っていくというスタイルなんですね。落ちたら買っていくっていうスタイルなので、現物でね、いいところで買っていくという取り逃しをね、したくない方は、私、ツイッターとね、インスタグラムのストーリーが、一番情報が早いかな。あとはディスコードとかもかな、早いので、ぜひ私の各種 SNS ねフォローして最新情報をゲットしてください。私結構何でもめちゃくちゃ早いです。そう、何でもめちゃくちゃ早いので、さすがです。イーサさすが。そう、イーサ現在の価格2247ドルとなっています。もうイーサも強いですね、本当に。なので、この2000ドル切るか切らないかなので、私はでも1900とか狙ってるんですけど、そのあたりで現物拾っていきたいなと思っています。はい、そして ADA。ADA現在の価格 0.5 ドル。ADA ちょっとね、復活が、ビットコインとかイーサリアムに比べたら、まだまだしてきていないかなと思います。この間の暴落でね。なので、ADA も、今の価格から見ていると、この間のバブルのね、最高値に行くとなるとね、それを更新するとなると、約7倍ぐらいになってくるんですよ。なので、ADA も、現物仕込んでいきたい方は、自分がいいかなと思った価格のところに差し値を入れておいて、ね、この間のことみたいにね、一気に 10% 近く下がるっていうのは、もう全然このクリプト業界あり得ますし、まだまだ 10% って私は優しい方だなと思っているので、ぜひこういったもう本当に現物で買っていきたいよねっていうのは、必ず皆さん差し値ね、まあ、ありえないよねっていう価格でもいいと思います。差し値を入れておいてみてください。はい、そしてコスモスめちゃくちゃ私注目をしていて、この間の暴落で結構もう9ドルいくんじゃないかぐらいまで行ったんですけど、コスモスね、アトムは、現物仕込みだけだと私は思ってます。現在の価格 10.14 ドルになっています。これはまだソラナとかアバランチとかが結構ね、バブルボーンって上がってたと思うんですけど、まだそのね、スタートダッシュ切ってない、有望アルトの中の一つだと私は思っているので、ぜひ、これからね、今情報を聞いて気になられた方は、これからね、この3連休とかでも大丈夫だと思います。情報を追っていってください。はい、そしてなんですけれども、注目のね、私が注目したアルトね、コスモス系なんですよ。コスモス系のアルトになっていて、もうね、一気にまたね、上がってきたんですよね。はい、そちらがここ、じゃじゃん。上昇最大で出ている、セレスティアです。セレスティア、すごくないですか？ 24 時間で 21% の上昇を見せています。で、このセレスティアに関しても、私知らなかったんですけど、この間のゆるともの忘年会の時に、みんなで、どういったアルトコイン注目してますかみたいなお話をした時に、あ、セレスティア結構注目してますっていう方がいらっしゃって、私その時に初めてね、知ったんですよ。で、そっからの 21% でしょ。やばくないですか？ゆるともやばいですよね。はい、で、このね、セルスティアなんですけれども、ティッカーシンボルが TIA、ティアでいいのかな？はい、ティアとなっています。で、このティア、ティッカーシンボルティアね、ティアに関しては、モジューラ型ブロックチェーンのセレスティアが発行する仮想通貨となっています。
開発者がセレスティア上でブロックチェーンを構築する際に使用されるほか、ステーキングやガバナンスでも利用されますということです。で、このね、モジュール型ブロックチェーンって何ぞやですよね。と、このモジュール型のブロックチェーンとは、核となる機能を別々に切り離した連結したブロックチェーンのことを指します。特定の機能を変更、追加したい場合、その機能が組み込まれたモジュールを変更するだけで済むんですね。そう。なので、このモジュール型のブロックチェーンのセレスティアは、従来のブロックチェーンの仕組みとは大きく異なります。ビットコインの従来のブロックチェーンは、取引の検証や実行など様々なタスクを単体で実行していて、モノリッシックブロックチェーンと呼ばれてるんですね。なので、ビットコインはモノリッシックブロックチェーンと呼ばれています。で、これに関してモジュラ型のセレスティアは一部のタスクのみを実行して、残りのタスクはレイヤー2のブロックチェーンに任せているというのが特徴です。はい、今ね、なので皆さんね、この3連休ティア、セレスティア調べ込んでみてくださいこれから結構ね、有望になってくるんじゃないかなと私も思っています。はい。それではまたね、最新のニュースが入ってきていて、これめちゃくちゃすごくないですか？皆さんね、ガス代が高くて、はぁみたいな。そんなガス代払えないよっていうこと、最近多くないですか？はい。ということで、皆さん、ガス代に悩んでいた皆さんに朗報です。ユーザーのガス代を肩代わりすることも可能に、アービトラムレイヤー3に新機能実装！最強じゃないですか。で、イーサリアムのレイヤー2ソリューション、アービトラムは5日、エコシステムで稼働するオアビットチェーンが独自のガストークンを使用できる機能をローンチしたことを発表しました。イエーイ！いやもうね、ガス代はね、本当に、ガス代、日本時間の夜は比較的高いなという印象を私は受けてます。なので日本時間の午前中ぐらいにすると、大体ね、ガス代半額ぐらいになってることが多いので、お悩みのお持ちの方ね、ぜひ午前中、日本時間の午前中に試してみてください。で、この機能が実装されたことで、各オアビットチェーンは取引手数料にイーサリアム以外の ERC20 トークンを使用できるようになったということです。すごくないですか？これにより独自の経済圏を構築することも可能になるということで、超ポジティブ、めちゃめちゃ嬉しいニュースです。で、今回、創設者の方は、今回の機能を活用することで、ユーザーの取引手数料を肩代わりすることができるようになり、ユーザーの参入の壁を下げることが可能となるということを述べていて、Web3 ゲームの人気がいまいち高まらないのは、従来のユーザーが参入してこないことが問題だよね、ということをおっしゃっていて、その問題点を改善していこうよ、ということをおっしゃっています。アービトラムが今これ発表したんですけれども、なんと、さっきお話ししたセレスティア、今回のこういった機能を実装する、ということを言ってるんです。この3連休、いろんなことを見直していただきたい。プラス、こういった新しい情報をね、ご自身でもちゃんと調べていただきたいなと思います。そして、ゆるふは、LINE の方で、あまり公では言えないような、秘密の情報をシェアさせていただいております。例えば、DOP なんですけれども、まあ、エアドロップだったりとか、その、DOP のトークン などに関してもお話をさせていただいております。ツイッターとかもある、ツイッターやテレグラムのコミュニティはあるんですけれども、あまり、公の場では言われていないような、まだ上場前のトークンとなっています。なので、そういったところね、去年から私お伝えをさせていただいてるんですけど、なのでね、ゆるともメンバー、本当に今年めちゃくちゃ楽しいことになってくるんですよ。そう、だってまだそのトークンが上場してないので、言ったら市場ではそのトークンの価格がまだ決定されていないわけですよね。そう、市場ではね。そう。なので、そういった意味でも、LINE とかね、Discord とかご登録いただいてる方は、かなりの先行のね、情報を、ゆるともにね、本当に私はシェアをさせていただいているので、ぜひこういった情報めちゃくちゃ気になったという方は、今のうちね、LINE、Discord の登録をしておいてください。そしてね、これもすごいことで、アメリカの RDC が、ビットコイン予託証券を提供で、これがね、
SEC への登録が免除ってすごくないですか？穴場だったのっていう感じです。で、ビットコインへの新たなアクセスの方法だということで注目がされています。はい、アメリカのスタートアップ企業、レシーツデポジタリーコーポレーション、RDC ですね。めっちゃ片言すいません。4日、初のビットコイン預託証券を提供開始することを発表しました。今後数週間以内に適格投資家に向けて最初のビットコイン DR を発行する予定だということです。この預託証券は証券法により機関バイヤーとしての SEC への登録義務が免除されているということなんでしょう。そう。穴場じゃんっていう感じですよね。で、適格の機関投資家に BTCDR を介してデジタル資産の規制がされた安全なアクセス手段を提供できて嬉しいと。こうした商品は待ち望まれていた。預託証券には実装済みの構造、原資産の直接所有権の提供、機関投資家向けの商品への組み込みの容易さなど多くの利点があるということが述べられています。このビットコイン DR は保管されているビットコインによって 100% 裏付けがされるんですね。で、適格投資家は従来の証券と同様のテクノロジー、ワークフロー、カウンターパーティー関係によって支えられる仕組みの中でビットコインを所有できる形ということです。ビットコインは過去15年間で最もパフォーマンスがいいよねって言われている資産の一つとなっています。そう。なんといっても石油 ETF、ゴールド信託、まあ、こういったものいろいろあるんですけれども、ビットコイン ETF の関心は2004年のゴールド ETF の関心よりも高いということが言われています。そう。つまり、機関投資家の需要ゼロということは、機関投資家の需要がゼロから数十億に増加する見込みがあるということです。はい。そして、ビットコインの専門家のアンソニーさんは、スポットビットコイン ETF が承認される1月10日の期限を迫っていることを受けて、トレーダーに警戒を呼びかけています。彼はスポットビットコイン ETF の承認に、影響を与える様々な規制上の結果について話をしているんですけれども、ビットコイン ETF に対する期待が非常に高まっているということと、またウォールストリートがビットコインのアクセスを待ち望んでいるということですね。しかし、一部の金融アドバイザーはビットコイン ETF の承認を期待しておらず、その一方で多くの機関投資家は承認後にビットコインを購入しようという考えがあるということなんですね。ただしなんですけれども、ビットコインは非常にボラティリティのある資産であるため、投資家はそのリスクを注意深く考慮すべきであると。また ETF の承認はビットコインの価格に対して非常に好意的なカタリストとなる可能性がありますということを言っています。なので、ビットコイン ETF の承認はこの間の 9.2% 一時安とか、もうそういった幅ではなくて、多分 20-30% ぐらいもしかしたら動いてくる可能性があるということをちょっとね、ちゃんと頭の中に入れておいてください。もうこんなもんじゃないですよ、本当に。はい。それでは、最新情報をお話ししていきます。SEC の少なくとも3人の委員がビットコイン ETF の承認を支持している可能性があり、これが実現すれば市場に大きな影響を与える可能性があるということが言われています。はい。そして、仮想通貨市場は拡大し、DeFi 領域での活動や NFT などが、盛んになっており、新たな投資機関を出現させているということです。そして、ゴールドマンサックスが、ブラックロックやグレイスケールインベストメントのスポット ETF に許可された参加者として機能する可能性があり、これにより、ウォールストリートの巨大な企業が ETF から株式を購入及び償還できるようになるということが言われています。また、アメリカの成人の 40% がすでに仮想通貨を保有しており、63% がさらに仮想通貨を取得したいという考えを持っています。ビットコイン ETF の承認があれば、さらに、2900万人のアメリカ人が
市場に参入する可能性があるということが言われています。でゆるふわの動画でね、もう毎日ね最新情報をゲットしていってください。はい、ということで今日もたくさんお話をさせていただきました。いかがだったでしょうか。本当にこの3連休はいろんなことを学んでいただきたいと思いますし、特にこの1月の10日ね、いつ何が起こるかわからないのがクリプトです。この1、2週間本当に最新の情報をキャッチすることでボラティリティに巻き込まれるようなことも少なくなりますので、ぜひゆるふわのねツイッター、インスタグラムのストーリー、一番フレッシュな情報を配信させていただいております。ぜひみんなフォローしてね。それでは今日も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。皆さん素敵な3連休お過ごしください。そして成人の方おめでとうございます。